つ出てきたはずだ。あ、そうかな。でも、なんとか勝てそう。はっ！いいよ！あ、行くぞ！やった！やった！えいっ！それ、はっ！そんな！
僕でなんか僕がやっつけてやる。どんな願いも叶えてやろう。さあ、願いを言え。
よ。はい。なあ。チクショー。すまないな。
ここがお父さんが子供の頃修行した場所か。お母さんにはいつも心配かけちゃってるな。ごはんちゃん、気分転換はできただか？よし、じゃあしっかり勉強して、悟空さが帰ってきたとき驚かせてやる。うん、早く帰ってこないかな、お父さん。フリーザとの戦いからおよそ1年半余りの時が過ぎた。孫悟空は未だ地球には戻ってきていなかったが、地球には平穏な時間が流れ、しかしその平穏も今
破られようとして地球に近づく。じみんな集まってた。クリリンさん、気づいてますか？フリーザと、もう一つのフリーザによく似た大きな木に。ああ、そりゃな。気づかないわけないだろう。こんなにでかい派手な木に。大変なことになったな。ああ、そうらしい。貴様ら、喋ってる前にさっさと戦闘力を消せ、マヌケめ。奴らはスカウターを持っているんだ。あのナメック星人はとっくにそうしている。さすがだ。ピッコロ！来たぞ！地に降りた。間違いない、フリーザだ。やっぱりフリーザの他にもいいか。貴様ら飛ぶんじゃないぞ。スカウターで探られんように。あの、お前たち、あんな強い気を持つやつと戦う。冗談じゃないぜ。近づいていってどうしようってんだ。だったらどうする。ここで腐ってるか。好きにしろ。どうしようもないのはみんな知ってるんだ。はっきり言ってやろうか。これで地球は終わりだ。どうしてこんなことに。どうしてあのフリーザが生き延びてたんだ。カカロットの野郎、なぜとどめを刺さなかった。また奴と戦うことになるとはな。とにかく近づくぞ。歩いてな。近づけば近づくほど空気が重くなってきやがる。そろそろ奴らの宇宙船だ。準備はいいな。はい。地球か。悪くない星だ。その孫悟空とかいうスーパーサイヤ人がここに戻るまで計算ではあと3時間。待つのか、フリーザ。もちろんだよ、パパ。だけど、あいつが来た時、悔しがらせてやりたいから、地球人を皆殺しにしてやるんだ。地球人などはどうでもいいが、スーパーサイヤ人だけは必ず息の根を止めねばならん。どんな手段を使ってもだ。何か用でもあるのか、地球人。お前たちを殺しに来た。フリーザ一刀両断。未来から来た謎の少年。殺しに来たって？僕たちを？片付けろ。はっ。ほうほう、
なかなかやるじゃないか。初めから全力でかかってくるんだな。僕は孫悟空さんのように甘くはない。孫悟空、なるほど、貴様もあいつの仲間か。会ったことはない、知っているだけだ。やれやれ、貴様が部下を殺してしまったおかげでこのフリーザ自らが働かなきゃならないよ。誤算だったな。なーに、貴様や地球のゴミどもを大掃除するくらい僕ならあっという間にやってみせるさ。そうじゃない、僕が言ったお前の誤算とは、スーパーサイヤ人は孫悟空さん一人じゃない、ここにもいたということだ。はあ、くたばれ、くたばるのはそっちだ。ふざん、ほっほっ、やわいか、やっけ、やっほらか、やっほっ、やっけ、さあ。そんな姿にまでなり果ててよくおめおめと地球まで来られたもんだ。わざわざ殺されるために。はっ、なに、まずい、いけた、なんと、あった。お前たちは一瞬で僕に殺される。分かっている。どうした、力を出し惜しんでる場合じゃないぞ。それで終わりか。あった、スーパーサイヤ人め。なぜだ。行ってみるしかあるまい。誰なんだろう。あの人。血を抜くなよ。何やってくるかわからないから。これから孫悟空さんを出迎えに行きます。一緒に行きませんか。このすぐ近くですから。僕に どうする。僕は行ってやるか、奴の勝実は僕も話で聞いたことがあるだけで、会ったことは。そうなんですか。ねえ、なんで孫君が戻ってくる時間が。それはすみません。フリーザを倒した時、あなたはスーパーサイヤ人。すみません、なぜなれるの。名前は。それも言えないの。それじゃあ年は。年は17です。年齢は言えるんだ。すみません、年齢以外はちょっと言えないんです。ふーん、まあいいわ。地球を救ってくれたことには。孫悟空さんが到着するまであと3時間近くあります。もう少し待っててください。
そろそろ到着するはずです。ことが分かったんだ。この子がここに帰ってくるって教えて。誰だ？この子知らないって。おお、全然知らねえ。それにしてもフリーザたち倒したのは誰だ？すんげえ気だった。フリーザたちもそいつがやったんだ。スーパーサイヤ人になってあっという間に。スーパーサイヤ人に？孫さん、実はお話があります。二人だけで。オラと？そりゃあいいけど。なんだよ、俺たちには内緒ってわけか。悪いな、みんなちょっと待っ。とにかくあいつんとこ行かねえとな。Sun lays so brightly up in the summer sky. I shouted at the mountains, watch me shine and fly. But then cracked the thunder.